まだ、寒がりだからかな。まだ寒がりなんだよね。寒い。めっちゃでもないけど これがちょうどいいぐらい。多分ね、夜とか布団かけない、蹴っ飛ばしちゃうからさ、これぐらいが多分まだにはちょうどいいんだよね。ジェラピケ。こんばんは。インスタ写真めっちゃか、そう、さっきインスタ載せたから皆さん見てください。ちょっと今すっぴんなんですけど すっぴんで申し訳ないんだけど、さっきインスタ載せたので皆さんいいねよろしくお願いします。拡散の方もできたらよろしくお願いします。今半袖でいるけど結構さ、だよね、寒いよね。まだ、あ、だけじゃなかった、よかった。寝相が悪いんか、なんか動き回る悪いじゃなくて、蹴っ飛ばしちゃう悪い あれ？なんていうの 蹴っ飛ばしちゃう悪い？なんていうの、そういうの。蹴っ飛ばしちゃう。インスタ、あ、そう、インスタで思い出したんだけどさ、さっき、ショールーム始まるちょっと前に、12日のこと言ったの。そしたら、確認しますって言われた。多分大丈夫だ。多分ね。多分大丈夫だと思うんだけど、みんなインスタライブを12日にしようと思うので、人生で2回目 可愛くない？まだ人生で2回目のインスタライブを12日にしようと思うので、ぜひ皆さん見に来てください。そしてファンの方の仲間にも「まるちゃん12日インスタライブするらしいよ」とボソッと言ってみてください。今のところ9時から、まあ、20分ぐらいしようかなって考えてるので、ぜひ。なんかショールームとはまた違う感じなのか。前回どんな感じだったっけ？まだ誕生日、前回誕生日の時に初めてインスタライブやったんだけど、縦画面なんだよね、インスタは。手画面だから楽しみ、嬉しい。ぜひ来てください。アラームを12日は設定してください。さ、インスタの、あ、いいの、インスタも通知いくか。インスタのライブも通知いくのかな。配信する立場からするとショールームとインスタって何が違うの？なんかね、やっぱ見に来てくれる人とかも違うよね、コメント。でもコメントとか結構早かった気がする、インスタ。なんかインスタはアーカイブが残せるんだよね。ショールームは残せないんだけどさ、インスタはインスタライブをアーカイブとして残せるからいいよね。12日、記念すべき日じゃないとできないインスタライブ するから皆さん見に来てください。まだできるか分かんないけどね、今確認してもらってるところだから、もしかしたらダメってなっちゃうかもしれないし、できるかもしれない。こんばんは。31日ツーショット初めていきます、嬉しい。やった、ギャルの日、もしかして、もしやギャル好きか 嬉しい、ありがとう。7月3日のイベントし、そう、なんか様のさ、それさ、多分ファンの方の方が早く、まあ、なんかマナはちょっと前に帰りから聞いたの、7月3日にあるよって聞いて、まだね、マネージャーさんから来てないんだよね、そのイベントの情報 またもや告知が先でしたね。でもマナはもともと帰りからは聞いてたからさ、あること。そう、まかないサーヤが出るの、いつめんで出る、楽しみ。あとは青とゆなこ、5人だよね、5人、楽しみですね。前回は人数でね、こう街をぶらりぶらりとさせていただいて、またねこうやってメンバーで
メンバーと一緒に2つ行けるの嬉しい。しかも今回はなんかどこまで行ってるか分かんないんだけど でもあ、そっか、音楽、おしりさんリツイートしてけメンバーにやつ、そう、なんか普通はマネージャーさんからこの日何々ありますみたいな感じで来るんだけど、まだ来てなくて、ちょっと前に帰りから聞いたくらいか。こんばんは。まかないバンドか、確かになんかユナコもサーヤもアオも全員バンドなんだけど いいかな、トライアングルとカスタネットで参加していい、今のと帰り、いいですか、参加しちゃっていいですか。7月3日行きたいけど野球のチケット取ってる日だから。あら、それは残念、それは残念だ。ぜひ皆さんにいつ来てください。その時にさ、マナたちが紹介したお店とかね、回るのも楽しそう。仲間同士 仲間同士回ったら楽しそう。口笛ができれば OK。 まだできないんだって言ってるじゃん、口笛。口笛できないのもな、一生ずっとね、学生の頃に小学校中学校高校ってね、練習してた時期があったの。必ず全然一向にできやしない、口笛だから。もういい、諦めてるの。新章を見る、どうなんだろう。まだちもね、何も予定あることすら聞いてないから分かんないな。こんばんは。わあ、バラたくさんありがとう。そうなんです、2期生の5人で出演させていただきます。ニーツで。お楽しみにしていてください。お楽しみにしていてください。わあ、ハートたくさんありがとね。ピューン。ツアーってお見送りで話せるんかな。全然わかんない 多分瀬取りすら決まってないからわかんない、それは。どうなんだ。でも単独、ときメッセの単独コンサートの時あったよね。どうなんだろう。おめでとう、ありがとう。おめでとう。なんだっけ ありがとうって今さ言ったけど、なんだっけ、なんて話したマナ忘れちゃった。あったらいいなね。マナもお見送りしたい、楽しい。どうなんだろう。あ、そう、特別席の方はね、あったよね。今回どうなんだろうね、会場とかも何もまだ聞いてなくて。でもね、だって来月末だからね、みんな的に早く言ってほしいよね そうだよね マナちゃんはイベント場所のニーツは詳しい。ニーツ？イベントするところの場所？何も聞いてない。早く日程出てほしい。ねえ、そうだよね。マナたちもいつからレッスンとかリハとか始まるのかなって思ってる ところです。どうなんだろう。お財布事情が、確かにお財布事情もあるし、なんか日程とか。お仕事系とかもね、お仕事の日程とかあるだろうしね。ツアー楽しみすぎるの、本当に。富山でやってほしいな。まだ47都道府県全部行きたい気持ちね。行けたら一番いいんだけど、どうなんだろうね、47都道府県だけじゃなくて海外にまでピューン
海外でもね、行ってみたいよね。外を渡る YouTube 見て、あー YouTube 載ってたね。マナは鳥の紹介っていうか、鳥がついてきてくれてますって言ってて、あんなことまだ言ったっけと思って。こんばんは。今日のニューヨーク寒かったよね。え、そうなの？もしかしてニューヨークにいるの？そんなおしゃれな街からマナのショールーム見てくれてる。船酔いは、マナは、薬飲んだの。乗る前に。だから、酔わなかった。でもなんか、最近ね、タクシーとか乗ってて、ちょっとね、酔いそうになる時があって。最近、ここ1年ぐらい。その前とか全然どれだけ揺られても酔ったことなかったんだけど。ね、薬のおかげかな？どうなんだ？カリちゃんめっちゃ冷たい ねえ、わかる？おもろい。でも行きはね、行きの船はカリと一緒じゃなくて、わかんなかったんだけど、あんなにうるさかったんだね あんなにうるさかっただなんて。なんかマラたちはその日の前の夜に移動して、だから多分そこに帰りがいたらね、やばかったよきっと みんな結構寝てたりゆっくりしてたメンバーが多かったから、夜だし、スタッフさんとかも、ね、いつもお仕事してくださってるので疲れて寝てたりとかしてたから 多分ね、よかったと思う、帰り、次の日の船で。船とか乗って即寝るか言わない。まだ寝ないんだよね、なんか喋っちゃう メンバーとひたすら喋ってたもん、行きも帰りも。ずっと喋ってた。で、帰りの船はもう喋ってるか食べてるか だった。なんかめっちゃ美味しいの、ご飯が、船のご飯が美味しくて、ラーメンとかいっぱい食べた。こんばんは。だから佐渡に行く時の船はぜひ皆さんご飯を食べてみてください。トランプはしてないよ。トランプしてない。なんかゲームセンターとかもあった、やってないけど。飛行機だと離陸前に、え、わかる？マナもさ、握手会してた時とかさ、よく飛行機乗ってたんだけどさ、なんか離陸前に寝ちゃうんだよね。わかる、超わかる。で、なんか飲み物とか来ると起きる パッて起きたらね、ちょうどここにCA さんがいて、飲み物を入れてて、マナも起きて、あ、リンゴジュースで 意識朦朧としてる中、リンゴジュースで マナ飛行機のリンゴジュース好きなんだよね。美味しくない？ラーメンあるよ。あとさ、お菓子とかもなんかもらえるじゃん。やばいよね、やばくない？そうなの、マナセンサーが2個ぐらいあって、その飲み物とか食べ物とかもらえるとき。あれさ、寝てるともらえないじゃん あ、227日、イエーイ。じゃん。で、まずそれが一つでしょ。あともう一つは、なんか、移動中とかに車で寝てるじゃん。それで、目的地に着く頃になると、自然と目覚めるの。すごくない？なんでなんだろう。絶対に目覚めるの。新潟空港から韓国はめっちゃ近いよ。あ、そうなの？ね、メンバーとね、韓国行きたいねって話してて。そうなんだ。じゃあ、新潟から行った方が近いんだ。豆知識。オニオンスープ？オニオンスープ飲んだことあったかな？まだいつもリンゴジュース。あ、そう、
あ、そうだよね。寝て起きたらさ、もらえるけどさ、その時に欲しい。 一緒に、みんなと一緒に飲みたい。227日です。ちょっと今何分か教えて。40分とか？40 分？ LCC って何？ 34分か。 Thank you。 今韓国には観光ビザが必要なので注意してくれ。そうなんだ。何それ、観光ビザって何？そうなの？知らなかった。そうなんだ。みんなインスタいいねしてくれた？ めっちゃいきなり話が変わるよね、マナって。ソーリー。インスタいいねしてくれた？なんかスピナッツさ、目見えないんだよね。謎い。謎。インスタいいねしましたよ。ありがとう。こんばんは。めっちゃあの時眩しくてさ、目開くの頑張ったの。めっちゃ眩しかった。船。あ、そう、サドロ家の生写真も今日から、昨日から発売されてるので、ぜひ、なんかクリアファイルとかもあるよね。ぜひ、してみてください。してみてくださいじゃない、ゲットしてみてください。いいね、ありがとう。韓国旅行できる。したい、韓国旅行。ハングビ、ビザ、いっそや、ハングロー、ちょって、はる、はるすいっさよ。おい、ちんちゃよ。 ちんちゃよ。オーマイガー。オプソよ。グッズも予約した。ありがとう、嬉しい。グッズありがとう。明日で締め切りだって、みんな。佐渡のグッズ明日で締め切りだって。ゲットして。彼女感？イエーイ。 彼女感です。あれ、彼女感できてた？そういえば今日、片出しマナちゃんの生写真届いた。チェキ、あ、チェキ外れちゃった。生写真、片出しの生写真。あ、あざとニットかな、それ。嬉しい。高橋ええー、高橋樹里さん、とても綺麗。あざとニット、そう、あざとニット着たので、なかなかああいうニットは着たことないので。 嬉しい、ゲットしてくれた皆さんありがとうございます。嬉しいねー。クリアファイル予約してポスターは最終的にきつかった。あ、ポスターなんだあれ。クリアファイルとポスターなんだ。写真かと思った。ありがとう、クリアファイルゲットしてくれて。生写真めっちゃあざとかった。嘘、どういうやつ？まだわかんない、見てないかも、まだ。あざとすぎるので危ないケース。嘘、本当？やばい？まだあざとくなってた。髪伸びたけどどうすんの？ちょっとね、今伸ばしてて。でもね、もうちょっとで美容院行くの。整えてもらう。でもちょっとね、今伸ばしてる。その佐渡の時が一番短かった、 NGT の中で。顎ぐらいだって。こんぐらいだもん。こんぐらい伸びた。こんぐらい伸びた。ポスターとクリアファイルだよー。そうなんだ、あれポスターなのか。おっきいやつ、ポスター。マナちゃん、劇場公演のユニットは何ですか？マナはマナヒナユメユナです。
危ない。髪色は暗くするんです。ちょっと暗くしようかなって思ってて、ちょっとだけなんか気持ち暗くなったかなぐらいにしようかな。ちょっとさ、50分になったらさ、教えて、誰か。50分ぐらいになったら教えてください。長め外跳ね、あ、そう、このぐらい外跳ねやりやすいんだよね。外跳ねやりやすい。ありがとう。なんか歌おうかな。 なんか歌おう。まるちゃんカモメ知ってたの？なんか何の鳥か分かんなくて、ずっとなんかワシとか多分言ってたと思うんだけど、最初はね、そこ映ってなくてよかったんだけど、スタッフさんが教えてくれた、カモメだよって。何歌おう？元カレですとかあんのかな、AKB さんのさ、あるじゃん。じゃあ今から AKB48 さんの元カレですを 歌えるかな、まだ。歌ってみたいと思います。トゥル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 。だからだからだから、なになに、だからだからだから、新曲。こんなとこで鉢合わせるなんて、ちょっと待って勘弁。今になってなんで気持ちがこうなるんだ。まるでこれじゃ見れんたらたらだね、かっこ悪すぎじゃん。無視するわけにもいかなくて元気だ。だから難しい。君の肩慣れ慣れしく抱いてるのは誰だ。元カノっていつまで返却なの。だからなんだって話じゃなくて、そんなこともあるよなってことで、意外に忘れてないもんだね。わがたまり。だからこうだって言いたいけれど、何を今更語ったとこで、二人の家庭放課後残業昔話。どこのドイツだって書けないじゃない。君が俺以外とそれなりに幸せだったんだ。だからだから、わあ、難しいね。すごい、新曲初めて歌った。これどうやってやるの？あ、こうだ。じゃあポンコツ歌う。ポンコツマナ好きなんだよね。ポンコツな君が好きだね。びっくりした今、マナさ、顔薄す、すっぴんの顔が薄すぎてびっくりした今。さゆりむとさん、音符ありがとうね。仕方なく変えて
みんなポンコツイエーイ、ね、50分になったら教えてね本当に誰か教えてね。ちなみに今何分、素晴らしいです、ありがとう。みんなインスタグラムのフォローよろしくね今50分、まあまだじゃんあ、47、じゃあラスト1曲歌って終わろうかな。え、何がいい、何がいいかな。会いたかった。会いたかったを歌います。これで最後の曲をして終わります。じゃーん、好き。
ということでですね、壇上を早速読んでいきたいと思います。13位レモンさん、12位ニックネームさん、11位ルルナさん、10位ジャムのおじさんさん、9位りょうすけさん、8位トアさん、7位パピコさん、6位ギリタンシオさん、5位よしあきさん、4位坂井秀一さん、3位タムムホーテイトさん、2位ワンワンさん、そして1位はしんさんです。イエーイ、ありがとう。今日はスピナーでスクショタイムはなしです。ということで皆さんありがとうございました。また近いうちにあのカラオケ配信したいと思うので、みんなまた見に来てね。インスタグラムのチェックよろしくね。バイバーイ。メールします。バイバーイ。